こんにちは、金沢成明です。今回は、センタークリエイティブのデザイントークということで、いつもの圭太君と一緒に撮っていきましょうか。はい、よろしくお願いします。お願いします。で今回は、準レギュラーオーブン書体デザイナーの大曲俊さんです。お願いします。よろしくお願いします。もう俊さん2回目の出演なんですけども、もう準レギュラーということで、まあいいんじゃないですか。お願いします。はい、ありがとうございます。これからもね、ちょっとバンバン出ていただきたいなと。はい、お願いしますね。そんな俊さん交えて、今回のテーマはブランディングということで、まあ、前回ね、この前の回でブランディングについてちょっと話しちゃったんだよね。あ、確かにそうですね。そうそうそう、はい、話しちゃったんだけど、今回は、まあ、ブランディングっていうテーマを別の切り口でちょっと話そうかな、はい、今回俊さん交えて、僕ら実はそのラーメンフリークなんですよね。すごいラーメン大好き同士で、で圭太君もラーメン大好き。はい、フリークとは言えないですけど。ラーメン好きってこといいですか。はい、好きです。お願いします。まあ、そういうことでラーメンを軸に、まあ、ブランディングを話していこうかなと。面白いですね。そう、なんか日本にいるとイメージつかないと思うんですけど、イギリスのラーメン屋って、まあ、結構いろいろ個性的なラーメンが屋があって、すごいブランディングっていうのもちゃんとしてるんだよね。そうですね。そう、日本と比べると。そうそう、もうなんかロンドンで5、6年前からラーメンブームが始まって、もうなんかいろんなラーメン屋がいろんなこうなんかブランドイメージだったりとか、こう世界観を作って、また日本とは違ったね、こう店舗展開とかブランディングの作り方してるんで、まあそれをまあ俊さんと一緒に経営とかね、はい、していこうかなと。いきましょうか。はい、はい、まあ、でちょっとその話する前に、どれだけこう僕らがラーメンフリークかというのを、ラーメンフリーク自慢大会をちょっとしようかなと、しようかなと思ってます。じゃまず僕から。はい、はい、僕はですね、まあ、栃木県出身なんですけども、大学がですね、山口大学ですね。山口県の大学なんです。うん、で栃木県って、まあ、佐野ラーメンとかが有名で、割とまあ醤油ベースがメインで、それまで、まあ、特にもう20年前なんで、もう豚骨ラーメンってのはまあ関東になかったんですよね。なんで山口行って初めて豚骨ラーメン食べたんですよ。もうそれが何ていうの、初めての経験。しかもラーメンってお店に書いてあって、山口で、で頼んだら豚骨ラーメンが来るっていう驚きですよね。だ豚骨ラーメンがないんですから、うん、ちょっとリアクションないですけど大丈夫ですか。しかもなんか、しかも出てきた時はこう何のラーメンなのかよく分からないみたいな。もう最初分からなくて、店員に聞いたら豚骨ラーメンで、これはうまいと、めちゃくちゃうまくてびっくりして、そこからもう18歳の時からラーメンにハマっちゃって、まあ、豚骨ラーメン、うんうん、でも本当学生時代は山口県にある金龍っていう、まあ、1杯320円の病みつきラーメン、うん、これも朝昼晩、安いのよ。朝昼晩も冗談じゃなく毎日食べて、しかもあの子若いからこってりがすごい大好きで、もうこってりを求めに福岡にラーメン旅行に友達と行って、久留米ラーメンってね、こってりで有名なんですよね。久留米ラーメンに行って、もうこってりラーメン探しみたいな、そういうのもねやったりですね、ほんとラーメンが好きで、まあ、ロンドンもね、そのラーメンブームっていうことで新しいお店ができると通ったり、最近ちょっと年のせいか豚骨ラーメン食べてちょっと胃に来るので、最近はね醤油ラーメンにもするかなと。重いっていうこと。重い。特に豚骨ラーメン本当に美味しいから、一回食べるとスープまで全部飲んじゃう。はいはいはい、はい、それもあってちょっとね、まずいなと醤油ラーメンにしようかなと思って、醤油ラーメンを最近は食べるようにしてます。そんなで、トシさんはね、その博多豚骨ラーメンのメッカの福岡県出身なんですよね。はい、そんなトシさんのラーメンフリーク自慢をお願いしていいですか。まあ、うん、フリークっていうと分かんないですけど、まあ、やっぱり地元福岡は、ね、ラーメンといえば豚骨、豚骨といえばラーメン、まあ、それ以外はラーメンとして考えないみたいな人がやっぱりすごい多い中で育ってるんで、やっぱりそうですね、豚骨ラーメンばっかり食べて、で福岡から東京に初めて大学に出てきた時の多分2003年とかぐらいだと思いますけど、やっぱり福岡の人が満足できるような豚骨ラーメンなかなかなくて、やっと出始めてきた頃なんですよね。なるほど。でその時に銀座にオープンした、まあ、地元で好きだった店に行った時には、感動のあまり1杯のラーメンで4回も買い玉して、まあ、普通だったら多くても3回なのかなぐらいの。ああ、3回普通。しかもまあでも普通は、まあ、若いですから ね、まあ、3回でも多いですね、まあ、多分買い玉1個か2個もぐらいもですね、うん、でも分かりますよ、3杯ぐらい行きたいですよね、特に
あの豚骨ラーメンってあのラーメンの麺が少ないんですよね、一杯が、そう 90g かな、大体一般的に、まあ、でもスープもひどくなるからやっぱり玉4個も食べるんだったら、ね、2杯食べた方が、いいですよね。まあ、あと地元に帰る時とかもその帰省する時とかもやっぱり母親の味を食べた方がいい気はするんですけど、やっぱりラーメン欲がすごい溜まっているので血液中のラーメン分が足りないみたいな。あもうラーメン欲してるわけですよ。だからそう、例えば3日帰省する間の7食はラーメンとか。トシさん、もうそれはラーメンフリークです、言っちゃって大丈夫。フリークかわからないって言いましたけど、ラーメンフリークです、なるほど。であとはなんかニューヨークとか、まあ、すごいニューヨークもロンドンに負けず劣らず、まあ、むしろニューヨーク以上、ロンドン以上にラーメン屋さんものすごく多いんで、前回ニューヨーク行った時は4日間ぐらいいたんですけど、ほぼ全部ラーメンでしたね。全部違う店で、確かにね、ニューヨークもラーメン屋いっぱいあるんですよね、いろんな種類の、まあ、豚骨は結構多いですけどね、確かに、トット行きました、ちなみにトット。トットはまだ行ってないんですよ、トットめちゃくちゃうまいですよ。ニューヨークにあるラーメン店。そう、ニューヨークに白湯ラーメンのトットってあるんだけど、あれは感動するな、次回はちょっとぜひ行ってください。わかりました。それでトシさん、ロンドンでも、ちなみにいろいろやっぱり通ってるわけですか、ラーメン屋に。そうですね、まあ、やっぱりまあ、日本では馴染みのないお店は結構あるかもしれないですけど、まあ、日本で一番知られてるといえば、はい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 、一風堂さんがやっぱり、まあ、一番日本で知られてるところで。そうですね、日本で有名ですね。で、まあ、他では日本から出店されてるカナダ屋さんですとか、またロンドンというかイギリスで始められてる、例えば、ボーンダディーズさん、豚骨さん、勝利さんもそうですよね。で、まあ、あとモノホンさんと、まあ、本当にいろいろあると思いますけど、そうですね、まあ、その中ではカナダ屋さん、豚骨さん、勝利さん、その3点が一番やっぱりお世話になってます。ありがとうございます。勝利ね、ちょっとドキドキしたんですけど名前が出るかなと、まあ、じゃあ次は満を持して圭太君。いやいやいや、ラーメン好き、僕フリークとは言えないんで。あ、でも僕日本にいた時は、まあ、友達と遊びに行って帰りとかにちょっとラーメン食べてから帰ろうとか、そういうのでよく行ってましたけど、もう僕が学生の時、まあ、大阪出身なんですけど、なんかもう自然と豚骨が流行ってたのか浸透してたのか、ラーメン食べに行くってなったらもう基本的に豚骨食べに行ってましたね。世代的にさ、圭太君若いから、もう豚骨ラーメンがブームが来たからだったから、ね、多分そうですよね、もうすでに浸透されてて、それがスタンダードみたいな。で、まあ、日本でそうやって好きで食べてたんですけど、まあ、こっち来てからやっぱ僕はかなり数が減りましたね。まあ、値段が違うもんね。そうなんですね、それが僕一番ネックですね。日本と比べてもう多分倍ぐらい違うんで、今日本は、ね、ラーメンって結構高くなってきてるじゃないですか、やっぱり、だけどそれでもやっぱり日本で一杯650円とかですか、750円とかですかね。そうですね、そうですね。なんかやっぱり僕が学生の頃とかラーメン400円500円ぐらい、まあ 福岡でですけど、そうです、ね、350円とか400円、はい、僕はもう600円700円とかで一杯、そうだよね、こっち日本円で言うと、まあ、1500円から2000円弱とか、そうですね、まあ、今為替で言うとそのぐらいですかね。そうなんですよ、なかなか気軽にね、ちょっと行くような、行けないです、ね、なんかラーメン、唐揚げ、ビールって頼んだらもう二十何ポンドとかになりますもんね。もう普通のね、日本でいういいお店の金額になっちゃう、ちゃんとしたディナーになるっていう、良くも悪くも。そうそうね、なんか日本だとラーメン、唐揚げ、ビールとか普通のなんか ラーメンセット900円みたいな、そんな感覚のものじゃないですか。それが倍ぐらいしますもんね、やっぱり。なんで、まあ、ちょっとね、前向き長くなっちゃったんですけど、はい、まあ、そのラーメン屋を軸にちょっとブランディングについて話そうと思うんですけども、はい、まあ、さっきね、ちょっとトシさんの方から話しあったんですけど、ロンドンには、まあ、ラーメン屋がいろんなタイプがあって、まあ、その代表的なのが、そのイギリス人、まあ、現地人がオープンしている、まあ、ボーンダディと豚骨っていう名前のラーメン屋が、まあ、10店舗ぐらいあるんですよね、はい、大体。お、多いですね。多いです。結構今は。で、日本人、まあ、日本人経営というか、まあ、日本のなんてオーセンティックブランドでは、まあ、昇龍、花田屋、一風堂ってあるんですよね。ね、で、まあ、その中で昇龍がまあ今、10店舗くらい。で、花田屋が今3店舗。で、一風堂も3店舗かな。で、その中でもなんか結構プライベートブランド。ね、で、南蛮だったりとか、モノコン、
博多。プライベートブランドってどういうことですか。なんていうかな、チェーンっていうか、その店舗展開してなくて、ああなるほど、その個人で、はいはいはい、ちっちゃいお店をやられてるっていうことで、なるほど。ぐらい他なんかありますか。他、まあ、ラーメンを出してる普通の他のお店だったらあると思いますけど、なんかラーメン専門店っていうとやっぱそういうとこですかね。そうですね、まあそうですね、ラーメン出してるので言えば、まあ、ラーメンブームをね結構作ってきたのは正直わがままだったりしますよね。そうですね、麺文化をね、こういうスープ麺文化を広げたのはわがままっていう大手チェーンだったり、まあ、あとヨウ寿司っていう、まあ、回転寿司、あそこも今ラーメン出してる、まあ、そういうラーメンも、まあ、この2つはねちょっとラーメンとは若干日本人が食べると違うのかなっていう、ちょっとあまり美味しいクオリティはね、わがままのラーメンは、ラーメンフリークにとってはあれはラーメンと呼べない。いやいや、そういうことじゃなくて、なんかしいたけも食べたら分かるけど、なんかちょっと違うものと思って食べないと、ちょっと食べれないかなっていう、なんか初めて食べた時はちょっとこれはなんかあのインスタントラーメンか何かをなんか飾りつけてるだけかなみたいなまあまあそうですね、まだインスタントラーメンの方が正直美味しいんじゃないかなっていうそんな感じのね、クオリティなんですけど、ちなみにそのケイタ君が日本からこっち来て1年じゃないですか、はいはい、った時に日本とこうロンドンのラーメン屋の違いって何か感じることって何かあるか。やっぱ一つ大きいのはさっきあの言った通り、まず値段が全然違う。 値段、ね、うん、あとはまあ今回のテーマブランディングもあの全然違いますね。ちゃんとデザインされてるお店が多いですね。そうだよね、まあね、その先ほどさっき挙げたラーメン屋でいうと、例えばボーンダディーズであればお店がちょっとロック風で、ね、こう若者向けこうクールで音楽ガンガンガンってクラブみたいな、クラブではないんですけどクラブみたいな雰囲気で、その中でこうラーメンを食べるっていうのがなんかこうちょっとクールみたいな、ね、こういうみたいな、なんかロゴもスクリプト風で、そうですね、でなんかお酒の瓶もずらっと並べて、なんかちょっとバー風な感じですよね。確かにバー風ですね、ね、でなんか豚骨っていうお店は、まあ、なんかこう日本の豚骨ラーメンを割とこうイギリスナイズしてちょっとおしゃれにというか、その盛り付けとかもね、ちょっとこう繊細な感じで、でインテリアも結構割とファッショナブルな感じにしてみて、潮流、まあね、実は僕らがジャパンセンターが、ね、僕がデザインしたんですけども、あの潮流は本格派豚骨ラーメンということで、割とインテリアも日本風ですごくオーセンティックなものが売りのこうブランディングをしている、なんかそういうなんかすごいキャラクターが明快なんですよ ね。で日本ってラーメン屋ってどっちかっていうと味のイメージが強いですよね。これなんですか、あそこの味だったらすごく、はい、うん、なんかそういう世界観で売ってるラーメン屋ってあんまないですよね、日本だと。そうですね、唯一一覧ぐらいですかね。そうですね、なんかブランディングがちゃんとしっかり、なんかやっぱり日本のラーメン屋さんって筆文字勢いよくバーンみたいな、まあそういうなんか個性はあると思いますけど、やっぱり、そうですね、やっぱりメニュー勝負なところはすごく多いと思いますね。多いですよね、そう、内装がどうこうとかってあんまりないじゃないですか、そういうところってどうなんですか、そのトシさんから見て日本とこのイギリスのブランディングの考え方の違いって何かありますか。やっぱりロンドンのラーメン屋さんの方が最近は女性をターゲットにした